おはようございます。釣り子 TV です。先日ですね、この SV ガード、ね、ジョイクロのこの後付けのガイドパーツの説明動画を作ろうとしたらですね、とんでもない間違いをしておりまして、まあ、謝罪から、始まるんですけども、どうもすいませんでした。このね、パッケージを見て、ダイワのって言っちゃったんですよね。これすいません。ダイワじゃなくて、アップライトカインドシステム、略してですね、UKS というメーカーから、発売されている、SV ガードなんですね。というわけでですね、ごめんなさい。ちょっと、ダイワからもジョイクロ出てるしな、あと、このパッケージ、D に、見えちゃってですね、こう、お部屋を片していたら、ついついちょっとお酒を飲んでしまって、で、ちょっとね、酩酊状態で動画を回し出してしまったということで、どっかで聞いたことあるような流れですけども、全くですね、間違えておりました。ジョイクロの長谷川ピンクで有名な長谷川プロが主催しているメーカーのこういった、便利パーツということで、ね、SV ガード、ごめんなさい、間違えてしまいましたということで再アップロードです。それではですね、ここから、前回のですね本編につながりますのでどうぞよろしくお願いいたします。おはようございます。釣り子 TV です。釣り具屋さんに面白いものが売ってたんで一つ買ってきてみました。 SGK178 ミリビッグベイト専用ワイヤーガード、SV ガード001って書いてありますね。のゴールドカラーっていうのを買ってきてみました。なんですかね、178ってことはもうまさにあれじゃないかなと思ってて、あれの絵も描いてあって、で、まあ、裏側にこう説明があるんですけどね、あ、この顔立ちはまあまさにあれだよなっていうことで、多分これですよね、ジョイクロ178なんじゃないかなと思って、でそれの簡単につけれるガードだよっていうことで、早速ですね、じゃあちょっとつけていきたいと思います。 SV ガード、ストレスフリー V ガードゴールド1個入りってことで、これ490円で売ってたんですけどね。まあ、じゃあ早速開封していきたいと。日本の部品屋さんが作ってるんですね。小物というかいろんなスナップとかね、すごいの出している、日本の部品屋さん製ってことで、なかなか信頼できる感じじゃないですか。はい、わ、シンプルだけどなんか結構しっかりとした感じで、こんな感じの部品なんですよね。あー、でちょっとクランクしていて、でまあここに愛をつけるってことでいいと思うんですけど、分かりやすい絵があって、こうか。で説明書きはですね、なんて書いてあるかな、 SV ガードは SGK178mm のビッグベイトに簡単に取り付けることができます。取り付けることによってルアーアクションを損ねることなく、立ち木やウィードなどさまざまな障害物への根がかりを防ぐことができます。これまで攻めることができなかったスポットへアプローチを可能にしますっていうことですね。じゃあ早速ジョイクロね、これシーバスなんかでねよく使っている河村光太郎さんのスペシャルカラーなんですけど、根がからずにですね今も頑張って元気に活躍してくれておりますが、これにねつけてみようと思います。結構シンプルなんで、どうだろうな。あ、はいはい、あ、今なんか自然にできちゃったんですけど、こうねつけてまずここのアイにかませますよね。でジョイクロ特有のこのお口、これにこのラインが合ってるわけですね。でパチンと、あーなんか思ったよりしっかりつきます。自分で
ね、作ろうと思えば作れるのかもしれないんですが、ここはねすごい絶妙にこの口の端にこのクランク部分が来るようにね、それによって思ったより、こんなシンプルだからブランブランしちゃうのかなと思いきや、結構かっちりつきました。こう針先が微妙に、まあ、針先が触れるより先にここがその立ち木とかウィードにぶつかってハイーンとハイーンと、避けてくれるようになるのかな。ジョイクロ立ちましたよ。ジョイクロが立った。ジョイクロが立ったね、クララが立ったみたいな感じですけども、これによってこれちょっとねスローシンキング設定で使ってるんですけども、この V 字が足になってくることによってどうだろう、着底した時に若干姿勢も安定してくれそうで、まあ根掛かり回避以外にもね、こう底とかを攻める時なんかも立ってくれるんじゃないかなと、なんか嬉しいというか、なんかね細かいんだけど本当にあったらこれ便利っていう感じですかね。これすごいですね。でまあそのまんまスナップを、お好きなスナップをつければいいんじゃねえすかっていう、はいはいはい、口元こんな感じ。へー、このね立ちますよ、当たり前なんですけど、そういう形なんで、このまあこれによってフックポイントより先にこう障害物に当たることによって、まあ万能完璧ではないのかもしれないんですけども、テンって当たることによってうまいこと避けてくれるようになるんじゃないかなっていうことで、これね これいいんじゃないですか。おかっぱりとかだとね、なくなっちゃうと嫌だから、あんまり投げ切れてなくてですね、そんでまあシーバスのボートとかだったらね、最悪引っかかっても取りに行けるからって、ジョイクロとか あとよく釣れるから使うことは多いんですけども、まあ、そういう時はね、オープンウォーターで使う時はもう簡単にその場で、ああここは大丈夫だよねっていう時は簡単に多分外せるはずなんで、いらないなって時はポロッと外せて、あーちょっとこれはね行くかっていう時にこれをパチン、もうすぐねセッティングできますよ。あーこれはなんかで、そうで釣り具屋さんで買う時に、あーどうなんですか評判はなんて聞いたら、いや結構ね評判上々なんですよなんておっしゃってたんで、あじゃあ1個買いますってことで速攻買ったんですけどね。これによってまあジョイクロ高いですからね、ぶつけてねちょっと浸水しちゃうとかはしょうがないかもしれないですけども、絶対根掛かりでなくしたくないルアーの筆頭格じゃないかと思うんですよね。でまあね釣れたりして、これなんかももうすごいシーバスなんかいっぱい大きな魚連れてきてくれたり、あとこれブラックバスとかもね釣ったりしてるんで、まあ殿堂入りっていうか本当なくなってほしくないなっていう感じで、で恐る恐る使ってますんでね、そんな時にこういうパーツがあるとさらにね、まあでも結局入れるとこに入れないとジョイクロって食わないですもんね。何でもないところで泳ぎ見ててもね、どうもこう魚ついてくるだけで食わなくて、やっぱりちょっとした障害物とかにねちょっと絡めるように、根がからないように絡めるようにね絶妙にやっていかないとなかなかヒットしてくれないのかなっていう、そんなルアーかと感じてますんで、これをねガンクラフトのこのジョイクロ用とは歌ってないですけどね、178mm の、まあ、こういった形のルアーにどうですかってもうね、もろだなと思いますけどね。こんな感じでやってくれてるんで、でカラーが、シルバー、ゴールド、ブラックとね、
3色展開みたいなんで、自分が見た時はこの金色しかなかったんですけどね。で金色買ってみたんですけども、日本の部品屋さんが、丁寧にこの口の、クランクに沿ってねパチンといくようにこう作ってくれてるんで、まあね、1個買ってね真似しようと思えば真似できるのかもしれないんですけど、なかなかね精密に作られてるんで、まあこれはね1個買った方が絶対いいんじゃないかなと思います。 SV ガードということで、ジョイクロも、立ったり寝かかりを防ぎやすくなったりしますよということで、いかがでしょうか。というわけでですね、本日の釣り子 TV は、178mm のですねルアーに使ってくださいということで、ビッグベイト専用ワイヤーガード SV ガード、これを買ってきてみたよって、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。